元気良すぎるよ。はい、上手。はい、上手。よいしょ。はい、はい。はい、あお、あお、あお。待ってー。お顔見せて。いい子。よし。いい子だね。うん、ゆっくり食べな。よしよし。うん、水も飲んでるね。よしよし。ゆっくり食べなよ。パンでよしこれちゃん。カリカリよ。よしよし。はい、有川さん。食べたね。いい子。ちょっと待ってね。ガム取ってこようか。はい、止まった。持ってくるね。はい。はい、くるね。はい。あお。あおあお。はい、はい、大丈夫、大丈夫。はい、大丈夫だよ。はい、大丈夫、大丈夫。そんな回んなくてもあげるから。怖いって。怖いから。はい、座ったの。待って。母さんのいつもと一緒だよ。よし。はい、有川さん。ねえ、なんでそこ持っていくの？ねえ。おトイレ帰ったけど汚いぞ。もう拭いてるけど。トイレだよ、そこ。しばらちゃん。なんか取られたのかな、ご飯。ん？セクシーショットになってるよ。よく噛んでよ。もういいよ。トイレで食べなさい。しょうがない。ん？チコちゃんもないよ。食べちゃったらないよ。ないね。ほら食べちゃった。水飲みな。いい子だね。お利口さんですね。おしっぽ上がってるし。よしよし。こんな感じで終わります。はい、いい子だね。もうないって。ショコラちゃん。ないよ。はい、いい子だね。はい、ごちそうさま。